どんな一週間だったって？そりゃもう今夜も最後までよろしくね。ケイちゃんと文ちゃんのページング868。ページをめくれば懐かしい香りがする。ページをめくると新しい出会いがある。あなたと一緒に作る新しい1ページ。ページング868。こんばんは、ページング868。お相手の文ちゃんとけいちゃんです。この番組は FM86.8MHz ゆいまーるラジオ FM ウルマのスタジオから生放送でお送りいたします。今晩も最後までよろしくお願いいたします。どんな一週間よ。寒い一週間。そう温度差でも今日あたりからほらいや夏までじゃないけど、夏まではいかないけど、びっくりしたのが、FM ウルマのスタジオね、さっき僕入ってきたんですけども、ちょっとねやっぱりいつものようにクーラーつけようと思って、少なくとも空調つけようと思ったんですけど、暖房のままだったそれは暑いわい。暑い、ちょっとね冷房にして今25度ぐらいかな、あんまり冷房はダメなんでしょ、この機器類が。そう暖房ね。暖房暖房はダメ、暑いのは冷房の方がいいんでがね、そうだよね。なんだ今のどこだった？北部の奥、やっぱり出たね。3度だったっけ？3度でした？でもね意外とね、寒かったんですよね。で宜野湾でもこの画像があったけど、全国ネットで。宜野湾浦添。僕ねあられぐらいかなと思って、あられみぞれぐらいなもんかなと思ったんですよ。あられそのぐらいかなと思ったんですよ。でちゃんとしたニュースによると、名護市で夜遅くみぞれが観測されたと。でこれそれは雪っていうあれでしょ？いや違うんですよ。みぞれは雨と雪が混ざったものが降ってくる現象がみぞれらしいです。じゃあ雪のよく分かった水が多いバージョン。そんな感じ。僕みぞれが友達からあられが降ったって言ってきた友達がいたんですよ。短い時間だけど。でもあられっていうのは定義からすると、氷の粒で直径が5ミリ以下のものをあられと言って、で雪に近いね、なんかね。いや雪は結晶なんですよ。こう雪のなんかスノーの形のあれ、結晶なんですよ。だから雪が降ってきたっていうのはひらハラハラになるはずだわけよ。ドボってとかパチパチって落ちてくるのはあられとか氷は氷の直径が5ミリ以上のものなんだして、でみぞれっていうのはこの雨と雪が混ざったもんだから結構べちゃって。僕何回か家の窓にべちゃなんかちょっと強く叩きつける音があったから、一瞬ね、手のひらですぐ水に変わる。そうだからみぞれかなと思ったんですけど、一応ね名護でもみぞれが観測されたということで、沖縄本島では初めてのね、今まで久米島でやったんだけどね、でもすごいのが、これ観測したのは人間じゃないんですよ。この後曲の後そう機械なんですよ。曲の後にね、だから信用できないみたいなこの後また話しましょうね、この話は。さあ今晩も皆様からのリクエストメッセージをお待ちしておりますよ。ファックスの方は 965-4868、 そして E メールの方は 868@fmuruma.com まで送ってください。さあ今晩の1曲目はこの曲をお届けしましょう。AKB48 で365日の紙飛行機。
ペイジング868ゆいまーるラジオ FM うるまのスタジオから生放送でお送りしております。皆様からのリクエスト、メッセージをお待ちしておりますよ。リクエストかからんからよ。ファックスの方は 965-4868 965-4868 E メールの方は 868@fmuruma.com 868@fmuruma.com まで皆様からのメッセージをお待ちしております。お待ちしてます。ほい。ストップ。その儲け話大丈夫ですか？ほう。詐欺的な投資勧誘にご注意ください。はい。未公開株、死亡債、私の募集の債務の債ですね。あ、で、死亡債。ファンドの、取引に関して、高齢者を中心にトラブルが発生しています。くれぐれもご注意ください。ご注意ください。実際に投資を行うかどうかの判断は取引内容を十分理解した上で行うことが重要です。少しでも不審に思った場合は取引を見合わせること。必ずそこで判断するっていうのはやめてください。慎重に対応することをお勧めします。すぐに決めないことだね。そうですね。なんか分かるよとか感じでね、なんか相手の思うつぼに入ってしまったらもうダメなんですよ。もう何にも、分かってても分からん風なすることが私はいいと思います。分からん風なして、もうちょっと話を聞いて、じっくりと本物かなとか心の中でね、なんか決めて、でやっぱり家族に相談してからっていうのが一番必要だよね、相談っていうのは。と思います。なお被害の調査などを装って金融庁の職員と名乗る者から取引の勧誘を行うっていう事例も見られています。金融庁からの職員がこうした取引の勧誘など絶対ありませんので、はい、この職員と名乗る者は全員詐欺です。基本的にね。はい、そうですね。やってこないんですよ。この前も言ったけどね。公務員が絶対本当にもう普段の業務で精一杯なんです。お家には来ませんから。そうです。公務員が絶対役場行かないとダメなんです。そうです。だから電話で優しくね、お家に来てくれるから、お家に来るからなんかやってねっていうのは大体詐欺と思ってください。100% ですね。100% まで言おうと。本当にね、書類とかが来て、これないからとかなんかね、そういうちゃんとしたあれだったらね、文書でね。だけどね、こんなうまい話を持ってくるの大体偽物だから。はい、そうです。気をつけてください。気をつけてください。なんかね、医療のなんか払い戻しがありますっていうのも、これもないですからね。最近あったのよ、この先に。あるんだよね。意外とあるんですよ。もう言葉巧みにやつらはね、詐欺行為を働くんで。ああいう払い戻し系は、ちゃんと市役所のからはがきとか、お手紙が来て、市長の印鑑がついてるやつが必ずありますからね。そしてちゃんとね、こっちも病院行ったよっていうこのね、高額のそうだよね、領収書も持っていかないとできないし、発生ね、これはしないし、だから役所行かないとダメだってそうなんですよ。役所の職員がお家に来ない、来ませんので、絶対騙されないでください。払い戻しは ATM ではできません。できませんね。役場行かないとダメです。役所に。なのでね、ぜひそういううまい話はどっか罠があると思ってください。やつらも必死ですからね。なんか言葉巧みっていうのがすごいらしいんですよ。最近すごいですよね。もう気をつけてください。気をつけていただきたい。一人でまず判断しないが一番かなと思います。ぜひ判断せずに必ず誰かと相談して、なんだったらね、役所に電話して相談してください。そうね、その場でね。あんた本当ねみたいな感じでね、ぜひ相談していただきたいというふうに思います。
さあ、はい、オープニングの話のオープニング続き。そう名護で教えて続き。みぞれを観測したんです。まず雪はやっぱり氷の結晶なんで、ごめんなさい、結晶なんですよ。で、氷とかあられとかは、氷の粒のまんまなんですよね。で、大体が高いところでひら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 で回って降りてくる間に雪が他のものと溶けたり固まったりして氷になったり、大きさで氷かあられ、で雪と雨が混ざったらみぞれというやつになるんですよね。で今回沖縄本島、あと久米島もそうなんだけれども、観測されたのはみぞれです。でこれは人間が雪ですみぞれですね。はい、まあ記録上は雪になるんですって。でただこれは気象台の職員が観測してないんですよ。だからさっき言ってた機械アメダスが観測したんですよ。でここで僕はすごくすごいと思ったのは、まあ多分アメダスの企画って全国統一なんですよ。基本的にそうだと思うんですよ。でもね、沖縄なんて雪降らないところにアメダスに雪をそうね、みぞれを観測するような機能をつけなくてもいいと思うじゃない。でもつけていたからそのまま内地と同じ仕様でついてるからみぞれが観測できたんですよ。分かった。内地と一緒でも条件は結局一緒なんでしょ。そう、全国一緒なんです。この気温からしたらね、降るっていうのは予想される。降った以上なんでやねんなんでやねん奄美がすごくニュースの映像を見たらね、もう本当にあられかな氷かながパラパラ降ってたじゃないですか。で同じ寒気に覆われていたので、沖縄本島地方もそれでちょっとね、ちょっともうちょっと暑いから沖縄本島がそれでみぞれになったんじゃないかなと僕は思うんですけれどもね。奄美大島でも見たかったね。映像あったっけ？ありました。奄美大島のありました。大島でちなみに、この24日は、気温が5度を下回り、観測史上最も低い観測するところもあったと。なんですけれども、沖縄地方における低温の観測記録っていうのがあるんですけど、何度だと思います？一応過去にもあったんだよね。多分30何年ぶりとかって言ってたから、1度とかもあるんじゃないの？違うか。1度はないんです。実は2度観測史上で全部言えば当たりです。那覇での最低気温の、記録は 4.9 度。1918年。1918年。もう100年ぐらい前だよ。で、那覇、南、大東、宮古、石垣の中で、一番低い最低気温を記録したのは、なんと南大東島なんですよ。なんで？ 3.5 度。南でしょ？南大東島。しかも1982年って何歳？まだ生まれてない。またなんですって。 3.5 度があるんです。いやでも本当に寒かったね。寒かった。暖房とかつけた。なんだろう、もう家の中でもなんだっけ、かじかみ北海道とかもポケットに入れたり、でストーブ一つ買ってきて、そしたらさ、家電品のお店、全部なかったんだって、ストーブ。やっぱりそうだよね。もう僕なんか暖房ついてたから、エアコンに暖房つけました。ガタガタよ。部屋は温まるけど廊下出たらね寒っ。この場所はよ。そうわかる。ここはいいけど自分の眠るところにずっといておけって言ってもね。
辛いじゃん。辛いじゃん。そんな中、うん、日曜日野球があったんですよ。あ、言ってたね、文ちゃんで。そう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 。与那城。海の近く。そう、与那城で。球場で。今日超寒そう。寒かった。うん、もうね、うん、着込みました。内側からどんどん着込んで。ベンチを温めてた。あ、まあベンチだったんだけど。本当に？絶対そう。だけど、僕何年かぶりにちょっとベンチコート持ってて、はいはいはい。あれいいよね。内側がポワポワしてるの。あれをね、ちゃんと。結構ロングサイズじゃない？そうそうそう、足まで。丈もね。あれ上等だわけよ。ね、上等ね。だけどそれを僕は着ないで、後輩にこうピッチャーの体が冷えないように。素晴らしい。一つ借りを作ったな。で、試合の結果は負けました。だと思った。負けちゃいました。ちゃんちゃん。なんでちゃんちゃんやねん。なんでちゃんちゃんやねん。なんでやねん。ここで一曲お届けいたしましょう。あれ？浜田バミバミ。なんでやねんねん。なんでやねん。なんでやねんねん。
ペイジング868なんでマイクを上げた瞬間にブボってペイジング868ゆいまーるラジオ FM うるまのスタジオから生放送でお送りしております。皆様からのメッセージお待ちしておりますよ。ファックスの方は後ろ向いて喋るな席が出そうだったです。ファックスの方は965-4868、965-4868、そして E メールの方は 868@fmuruma.com、 868@fm 頑張ろうかな。はい、はい、868@fmuruma.com まで皆様からのメッセージをお待ちしております。ハルキャン始まるよあれ先に行っちゃった。ハルキャンの前にですね、明日大事な日なんですよ。明日？何でしょうか。明日、はい、春の選抜高校野球、出場校の発表です。そうなの。テレレレンテレレンなんでやねんとうとういよいよです、明日発表です、ね、入場行進曲が決まりましたよね。いや知らんがなど忘れした。すいませんど忘れした。入場行進曲ね。はい、明日、じゃあ何？沖縄は八重山？ダメでした？違うよ。八重山が選ばれるんじゃないかっていうことで、すっかり忘れてないはい、楽しみです。明日発表になりますので、ぜひ皆さん明日注目していただきたいと思います。詳細はしたっていうことで。詳細はした。俺たちの番組じゃないっつうのみたいなね。はい。さて、春キャンですよ。春キャン。はい。プロ野球の春季キャンプ、いよいよ来週月曜日2月1日パビオンスタートです。はい。ちなみに、一番古く広島。はい、正解。以上。次に中日。でも早いね。中日は広島が1982年はいですね。と思ったら、その前に日ハムの一軍のピッチャーだけがなるほどね。1978年から違いますよ。キャンプ張り始めてますね。のみのね。そうありますね。すごいね。はい。で、今年もですね、1、2、3、4、5、6、9チームって書いてある。9だ。日本はね。で、韓国やね。がですね、2、4、6球団やってくるということでですね。すごいわ。で、2月1日からスタートするのは、阪神、一斉にじゃないね。中日、横浜、東京ヤクルト、楽天、東北楽天で千葉ロッテです、で途中から沖縄に移ってくるのが、日ハム、そして、広島。こっちみんな後半ですね、日ハムは17日、で広島は20日、で、ジャイアンツが16日からスタートします。ジャイアンツ来るんだ。はい。じゃあなんでジャイアンツ来るんだって3年目ぐらいだっけ。ジャイアンツはですね6年目だ。もうそんな経ってるんだね。すごいですね。で基本的に大体皆さん、1日からスタートしているところも月末までいるんですけども、千葉ロッテが2月19日で切り上げるのかな。楽天も12日で久米島から切り上げて、本島に移ってくると思うんですよ。本当？はい面白い、ごめんねなのでぜひ皆さん、詳しい日程とかチェックしていただきたいと思います、ちなみにオープン戦なんですけれども、2月20日と21日に予定されております、20日は北谷球場で中日ドラゴンズ対千葉ロッテ、セルラースタジアムで読売ジャイアンツ対横浜 DNA、 そして東京浦添市民球場で東京スワローズ、ヤクルトスワローズ対広島東洋カープです。で21日は
名護市営で、日ハム、北海道日本ハム、千葉ロッテ対千葉ロッテ、浦添市民で東京ヤクルトスワローズ対阪神タイガース、北谷球場で中日ドラゴンズ対楽天イーグルス、東北楽天イーグルス、そして沖縄セルラースタジアムで那覇で、読売ジャイアンツ対広島ということでオープン戦も組まれております。で僕ら今、こう本をパラパラと、これは沖縄県がね作ってる。そうです。立派なね、観光だって観光コンベンションビューローが沖縄県ですね、無料でねが、作って無料の、沖縄スプリングキャンプね、春季キャンプ攻略ガイドブックっていうのを作っております。でこれしっかりした、全カラーでちゃんとですよ。でしかも35ページまで、もう3年かな4年目かな。そうなんだ。ベースボールマガジン、週刊ベースボールの協力を得て、今年は山本昌さんのインタビューが乗っかってるんですよ。すごいと思うね。もうパラパラ最初のね1ページじゃなくて、4ページですね。これ多分ね、空港にもあるし、各市町村役場観光庁とかにも置いてあると思いますので、ぜひゲットしていただきたいと思います。なんと今年はシップマークステッカー付き、みんなで貼って応援しようというのがね、シールが入ってるんですよ。まあまあのセンスで素敵な俺は言えないシールですね。まあまあのセンスだそうです。爽やかな感じのね、開けてね1ページ目に全球団の監督が載ってるんですけれども、もうね、高橋監督、巨人の高橋で、タイガースの金本監督も載ってます。なんといってもアレックス・ラミレス。一番年いってる人がって言ったらよ。年いってる誰かな、梨田さんですかね。誰かな、真中さん、梨田さん、梨田さんっぽいけどね。間違ったらごめんなさい。楽天のね。そう。誰だろう。監督。そう、今年結構若くなりましたのでね。ぜひそこら辺もですね、チェックしていただいて楽しんでください。もうこの一冊本当重宝しますね。本当だね。キャンプ地回るときにさ、地図もついてるんですよ。いいね。で各キャンプ地でのなんか美味しい食べ物みたいな、各市町村役場の皆さんが、旗を持ってなんかいろいろとアピールしてますので、球場の見どころもあるし、美味しい食べ物はどこで買えるか、美味しいものどこで食べられるかとかも案内してますので、ぜひこの一冊をゲットして、ほんまや、キャンプを応援していただきたいと思います。これ沖縄県の人間みたいそれではここで何かの人違うか、何か一曲お届けしましょう。小袋で未来。
ペイジングウェザー、気になる明日、そして週末のお天気をお伝えします。まずは天気概況です。沖縄本島地方と先島諸島は湿った空気の影響で曇っており、ところどころで弱い雨が降っています。大東島地方は高気圧に覆われて晴れています。今夜は湿った空気の影響で沖縄本島地方と先島諸島は曇り、ところにより一時雨が降るでしょう。大東島地方は高気圧に覆われておおむね晴れる見込みです。明日は沖縄本島地方と先島諸島は前線や湿った空気の影響で曇り、八重山地方は夕方から雨が降り、激しく降るところがあるでしょう。大東島地方は高気圧に覆われておおむね晴れる見込みです。沖縄地方の沿岸の海域は波がやや高く、大東島地方ではうねりを伴うでしょう。本島中南部、今夜は南東の風のちやや強く曇るでしょう。明日は南東の風やや強くのち南の風やや強く曇り、昼前から時々晴れるでしょう。那覇での朝の最低気温は21度、日中の最高気温は25度の見込みです。21度って最低かですよ。今日最高でも23度ぐらいの予報だったんですけどもね、明日の最低気温は、朝の最低気温は21度です。最高は25度です。半袖パンツ一丁やさ、今夜は。週間天気予報を見ますと、土曜日は曇り時々雨、降水確率 90% です。最低気温18、最高気温23です。そして日曜日はですね、曇り時々晴れの予報で、最低気温16、最高気温21です。ちょっと寒暖差がすごくですね、なってきておりますので、なんて言ったって1週間前は5度ぐらいだから、それから20度近く戻してますのでね、本土の方もこの明日からちょっと天気が崩れて、南岸低気圧によって場合によっては関東地方でも雪降るとかっていうことで、ちょっとその引き込まれる、寒気で沖縄地方にも少し影響が出てくるようです。ただ先週みたいにそんなに寒くなることはないようです。気温の調整、服の調整は十分お気をつけいただきたいと思います。以上、ペイジングウェザーでした。ペイジング868、番組の最後はラストソングをお届けいたします。今月はマックスの最新アルバムマキシマムパーフェクトベストからお送りしております。今晩が最終回です。それでは今晩はこの曲をお届けいたしましょう。マックスで銀河の誓い。
マックスで銀河の誓いをお届けいたしました。今月のラストソングはマックスの最新アルバム、マキシマムパーフェクトベストからお届けいたしました。ぜひですね、皆さんこのアルバム手に取っていただきたいと思います。なかなかね、いろんな曲が入ってて楽しいですからね、いいですね、聴いていただきたいというふうに思います。さて、メールいただきました。来たんですか？はい、メールいただきました。ありがとうございます。マルさんからです。こんばんは、マルさん。ページングページングのお二人さん、こんばんは。こんばんは。今日は残業よーし。よし、酒飲むぞ。酒飲むぞ。キャンプはカープに行きたいな。カープ女子がおめあて。はいはい。広島東洋カープはですね、2月20日から2月28日、コザ新金スタジアムで沖縄市ですので、はい、ぜひぜひ。その時はね、赤い帽子にキャップ、赤いキャップで。そう、ね、行ってみてください。ね。ぜひとも行ってみてください。そして、かなたさんからもいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。文ちゃんさん、けいちゃんさん、こんばんは。はい、こんばんは。遅くなりましたが、僕の今年の目標は、FM うるまさんをはじめ、メールの採用数を200から300にすることなんです。はい。なんですが、お正月から今日まで、今日って28日でしょ、今日までのメールの採用数はちょうど50ですって。1ヶ月50だよ。このペースで順調に採用されると600通前後になります。文ちゃんさん、けいちゃんさん、600通超えたらご褒美ください。よし、はい、けいちゃんの中をあげよう。いりません。で、聞こえました今。すいません、やる気満々だったんですけど。あ、出た、出た。すいません。怖いよ、けいちゃんの中は。どうする？公開中で12月31日にここで。あ、いいですね。番組ですかね、12月31日は。わからんけど。多分違うと思います。前回が大晦日だったんで。そうだ、去年が大晦日だったから違うね、じゃあ。違いますね。でも今年はオリンピックイヤーだよ。あ、一日長いから。ああ、そうなの？興味なさげ。あ、オリンピックイヤーって言うんだ。だって2月29日まであるもん、今年。オリンピックの年に。あ、そっか。そう。次は2020年ですよ。4年に一度のね。東京ですよ、東京。おもてなしの。おもてなし。おもてなし。表あり。裏表。さて。面白くないんですけど。面白くないですけどね、すみません。はい。ですね。今この時期なんですけれども、2月7日頃までにかけて、なんと夜明けの空に月、火星、水星、木星、金星、土星が並ぶって。月、火、水、木、金、土がどうすればいいのじゃあ。夜明け前に東の空、東から南の空にかけて夜明け前、5つの惑星が並ぶそうなんです。西から順に木星、火星、土星、金星、水星が並んでいます。そして1月26日頃から2月7日頃にかけてその中に月が加わるということで6つの惑星がかかります。最積なので、明日夜明け前に見てみてください。たくさん並んでると思いますので。適当。本当か？本当です。これは本当です。まあググってみたらね、詳しくぜひググってみてください。ということでページング868そろそろ本を閉じる時間となりました。この後はイングレスジャービスレディオでお楽しみいただきたいと思います。今日はね、大勢ですね。今日のこのひとときを忘れないために昨日と明日のページの間にしおりを挟みましょう。ページング868、お相手は私文ちゃんとけいちゃんでした。来週も一緒に新しい1ページを作りましょう。さようなら。さようなら。喋りすぎ。